妊婦さんが多く来院するので、適切なアドバイスをするための解剖学的理解を深めたいと思い参加しました。産前産後の方に限らず、体の正しい使い方にするためのアドバイスに生かしていきたいです。まず骨盤の本来の動きや普段緊張しやすい筋、逆に使えてない筋を座学でしっかり学んで、実践でイメージがつながったので、とても分かりやすく知識を身につけられたのと、患者さんに対する伝わりやすい説明も学びになりました。